皆さんこんにちは。 DIY 自分で作ろうへようこそ。今日はつぶつぶ粘土でかぼちゃを作る方法を紹介します。このように指先に乗るくらい小さくて可愛いかぼちゃです。用意するものはオレンジ色と緑色のつぶつぶ粘土です。粘土用のヘラがあると細かい部分を作るのに便利です。ではこれから作り方を説明します。まずオレンジ色のつぶつぶ粘土を少し取って球状に丸めます。球状になったら、かぼちゃらしくなるように少しずつ潰していきます。少し潰れた形になったら、ヘラを使って縦方向に 1-2mm くらいの深さの筋をつけていきます。かぼちゃらしいボコボコした形になりました。また軽く上下に潰します。次に緑色のつぶつぶ粘土を使ってヘタの部分を作ります。緑色の粘土を少し取って指先で細長く丸め、かぼちゃのヘタの部分につけます。お好みで緑色のつぶつぶ粘土を少し取って平たく伸ばし、かぼちゃの葉っぱを作りましょう。これでつぶつぶ粘土で作る小さなかぼちゃが完成しました。4つとも並べてみましょう。右から今回新しく作った葉っぱ付きのもの、同じ大きさのもの、さらに小さいもの、そして少し大きめのものです。DIY 自分で作ろうを見てくれてありがとう。楽しんでもらえたら嬉しいです。他の動画にも興味があったらチャンネル登録してみてください。最新情報をアップしています。よかったら友達ともシェアしてみてね。では、またお会いしましょう。